うわマジで久しぶりだ。多分2、3ヶ月ぐらいかな。久々に喋ります。なんか受験とかあったみたいで、なんだろう、予定が合わなかったみたいな感じなんですけど、実際にはアンチ失踪しました。8時になったので約束の時間ですね。今ちょっと久しぶりにお電話をかけていこうかなと思います。出るかな？いつもね、遅刻するからね。久々だからさすがにね、大丈夫だと思うけど。今かけてます。出るかな？対応してくれないですね。もう出ないですね。遅刻？あ、お、あ、うわ、あ、来た。よ、よ、久しぶりの声だ。よう。よう。久しぶり。オンチ、元気か？おう、元気だよ。おう、なんかマジで久しぶりに声聞いたよ。おう、久しぶり。あんね、ちょっと調べたんよ。最後に出た動画。ああ。ちょうど2ヶ月前で、アンチね、大番してた、最後。ええー、それが最後だった。それが最後、ちょっとやばいよ。久しぶりだな。久しぶり。よかったよかった。元気そうだ。アンチから連絡して帰ってくるの毎回2日とかかかって、全然話が進まなかった。いやずっと無視され続けてきたからね。いや今日は久しぶりだね。まあ、今日はもう。ん？なんか言ってた？リズムがあったな。アンチ？え？あ、でも今の人誰？ドラえもん。あ、呼んで。ドラえもん。あ、間違えた。アンチ。はい。おかえり。ただいま。本当におかえり。ただいま。おかえり。ただいま、ただいま。マジで2ヶ月ぶりじゃん。受験だったよね、はい、まあ受験だった。よかったよかった。連絡取れなかったけど、はい、よかったよかった。はいはい。ああちょっとうまくいった、まあ、うまくいったうまくいった。なんでなんかそのうろうろしてトイレでも行きたいん？じゃ勝手に動くんだって。プロコン壊れてんの？そうそうそう。それ勝手に動いてんの？止めてる。うん、止めてる。危ないよ、ここ水辺あるからさ。まあ、大丈夫大丈夫。向きミスると落ち、危ない。止まって。本当にそれ勝手に動くの？止まって。面接練習したの覚えてない？まあ、内容はちょっと忘れちゃった。内容忘れちゃったけど、ちょっとここでやったのは覚えてる。そう。うん。あれを使えたならよかった。うん。ヒデオが校長だったよ。あ、そう。校長先生で、俺が面接官で。そう。あ、よかった。え、本当に勝手に動くの？本当に。え？これできる？もうタイミング合わせんなお前ら。できる。ほら。なるほど。ほら。おお。え、ちょ、うなちゃんちょっとこう集まって、フィリオも。いいよ。で止まって。うん。で上向いてみ。上向く？うわー。なんでその小学生みたいなことするの？